Владимир Владимирович Путин。金色のドアの向こうから現れたロシアのプーチン大統領。皆さん、クレムリンにようこそ。集められたのは新たにロシアに着任した各国の大使たち。アメリカの大使もいる中、ウクライナのクーデターをアメリカが支援したから現在のウクライナ危機が起こったのです。面と向かって喧嘩を売った形ですが、大使たちは無反応の大使たちに動揺の色を隠せないプーチン大統領。ちなみに去年のセレモニーではスピーチ後に拍手が起きていました。プーチン大統領を慌てさせた無反応。大使たちの無言の抵抗でしょうか。